まだ台風14号スウェル続いてます。台風14号が U ターンしていったその残りのうねりがまだ若干入ってて、朝潮が引いてる時はハードでして、で今もう潮がだいぶ上がってきたんですけど、上がってきてメロウな感じになりました。でもダブダブになっちゃってあんまりいい波じゃなかったです。また明日行けるかもしれないですね。それじゃまた。